マンデージャポン。どうも、爆笑問題の元放送作家、安子千です。伊藤です。毎週月曜17時54分アップのマンデージャポン。はい。この番組は、前日日曜日のサンデージャポンの振り返り、さらには、はい、裏のワイドナショーの松本さんの意見と、はい、太田さんの意見の比較なんかも、はい。はい、そしてもう一本、はい、Google で爆笑問題と検索して、はい、出てきたニュースを、はい、えぐっていこうというググってぐる爆笑問題ニュース、はい、こちらでお送りしていきたいと思っております。はい、それでは本題なんですけども、はい、今日はですね、うん、いつもとちょっと順番変えまして、はい、爆笑問題ニュースから。あ、爆笑問題ニュースから、ね、はい、先に行きたいと思います。はい、3月16日に出てきてたニュースなんですけれども、はい、見出しが、うん、太田光、うん、ジョジョ園弁当の食べ方がかっこいいと思った親友、うん、という、まあ、見出しなんですけれども、はい、こちらですね、うん、あの爆笑問題カウボーイのフリートークでの話から、はいはい、うん、抜粋のニュースなんですけど、あのテレ朝でね、太田さんが、うん、隣の楽屋が、うん、キムタクだったと。木村拓哉さん、はい、さんね、お友達そうだったと、はい、楽屋で、はい、で、まあ、行ってみたら留守だったんで、うん、うーん、待ってたところ、うん、まあ、お願いしてたスタッフから、はい、木村さん入りましたと、はいはい、声がかかったと、はい、で、木村拓哉さんの楽屋を訪ねましたと、はい、そしたらですね、太田さん曰く、パッと開けたら、ジョジョ園弁当食ってんだけどさ、はい、その食べ方がかっこいいなぁと、トーラジオで言ってたと。たあの、マックもかっこいいけど、ジョジョ園弁当もそんなにかっこよく食べれんのと、かっこいいと。の、はい、そんなにかっこよく食べれんの、はい、と、キムタクに質問してしまったわけです。キムタクが、ふんってちょっと笑ってたわけですけども、あの、ただですね、うん、いやいや、ちょっと待ってくださいよ。おいおい、ジョジョ園でかっこいいのは、太田さん、あんただよ。と、私は、思いました。はい。と言いますのもですね。そうですね。知ってる方は知ってると思うんですけども、はい、今、ジョジョ園ね、弁当でできたジョジョ園、うん。もう今や焼肉といえば、うん、みたいな感じになってますけれども、うん、はい、このジョジョ園の、うん、内装を手掛けたのがですね、はい、建築家である太田光さんのお父さん。はい、そうなんですよ。太田三郎さんなんですよね。太田三郎さんなんですよ。そうですね。はい、で、さらに、うん、ジョジョ園のロゴマーク、はい、あの緑の字で有名ですけれども、はい、シャシャシャっとね。そうそう、これを書いたのも、当時書道家でもあった太田さんのお父さんなんですね。はいはい、で、これね、私が20歳か21ぐらいの時ですよ。はい、太田さんが、今度焼肉食いに行こうよって言い出したんですね。はいはいはい、で、まだ若いですから焼肉屋なんてほとんど行ったことはないですし、ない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 、当然ジョジョ園なんてのもわからないかったわけですよ。はい、ただまあ、太田さんから、うちの親父が内装やったんだみたいなぐらいは聞いてたと思うんですけれども、で、太田さんと、まあ、結婚前の道代社長、はい、伊藤さんもいましたよね。はい、で、はい、私と、田中さんもいましたね。田中さんもいた。で、まあ、食べに行きましたと。はい、で、したらですね、店に入るなり、はい、太田さんに、はい、まだお笑い芸人としては全く名前のないところですからね、はい、その太田さんに対して、お店の方が、お坊ちゃまと、言うんですよね。そうなんですね。で、案内する人も、注文取りに来る人も、はい、みんなもう、みんな、お坊ちゃま、お坊ちゃま。はい、でね、ええ、まあ、ほんと、ジョジョ園ってもの自体は知らなかったんで、はい、とにかく、これ、太田さんのお父さんってすげえ人なんだな、人なんだなっていうふうに、はい、まあ、思いました。初めて、食べに行ったんだよね。でね、これがね、多分あの太田プロ辞める前だと思うんですけれども、で、ね、はい、で私が今日話したいのは、うん、その後の話なんですよ。うん、太田プロ辞めます、はい、仕事がどんどんなくなります。そうですね。しまいには仕事ゼロになります。はい、で、光さんも本気で食えなくなって、はい、で飯はどうしてたかっていうと、はいはい、コンビニでバイトしてた田中さんが、はい、賞味期限切れの弁当をですね、はい、コンビニ後に、はい、太田さんのマンション、はい、これね、マンションってのもね、これ引っ越せばいいんですけども、この引っ越しのね、お金もないから引っ越せないというね、どつもにはまってる状態で、はい、まあ、そのね、マンション、そのマンションに、田中さんが、賞味期限切れの弁当を持ってくると、うん、で、一応ピンポン押すんです。うん、ただ、誰も出てこないと、うん。で、田中さんはドアの前に弁当を置いて、立ち去る。はいはい、で、田中さんが階段を降りる、
鬼のところに差し掛かると、はい、バタン、ガサガサガサ、ドン、ガサガサガサ、ボンボンって音が聞こえてくる。これは、太田さんとしてはですね、どうやらマージングでその借金取り、だと困るのでと、でもまあ太田さんちに借金取り来るかなと思うんですけど、まあ本人言ってたんで、まああれなんですけども、まあそれでね、はい、借金取りじゃないことが分かった瞬間に、ザッとこう、ガサッと電話出して、ガサガサガサッって、ポンって、もう、バサッと閉めちゃう。もう泥棒猫状態。はい。はい、で、太田さんにとっては、まあ、1日1回の大事な食事が、手に入るという、うん、まあ、正直そのぐらい貧しかったわけですね、うん、あの太田さんというのは。で、あとね、うん、そのちょっと前、うん、引っ越しの時に、うん、引っ越し祝いっつって、うん、あの俺インスタントラーメンをね、はい、箱で買っていた時があったんですよ。ほうほうほう。うん。はい。したらね、うん、それを見た太田さん、太田さんに渡したら、うん、それを見た太田さんが、うん、ジョークきついやねーって言われたんですね。ですね。そんなのがあったんだ。そうです。ですね。今や、うん、ジョークがきつすぎて、うん、いつも怒られている太田光さんですよ。その太田光さんに、ジョークきついよねーと言わせちゃったと。まあ、そのぐらいちょっと追い詰められてたんでしょうね、光さんとしても、はいはい。で、あとこんなことがありました。はい、食えない太田さんに、はい、後輩ながら、飯を持ったって。はいはい、わかりますか？覚えてます？で、あなたと、伊藤さんと私と行って、はい、3人で阿佐ヶ谷の中華屋かなんかに行ってね、はい、太田さんに、おごったということが、はいはい。で、太田さんはね、その後、男子師匠とビートたけしさんの会話をセッティングして、で、今日は俺がおごりますと、その交わし、この話は一生言わせてもらいますよと、ほうほうあの二人に、宣言したっていうことがあったんですよ。あ、そうなんだ。そうそう。ってことは、うん、これですね、どういうことかというと、うん、男子師匠とビートたけしにおごった、うん、太田光におごった、安五千という、これはすごい、すごいことですから。はい、で、はい、叙々苑の話に戻りますね。はい、そのね、田中さんの賞味期限の弁当をガサガサと回収する、うんうん、インスタントラーメンの箱を見て、うんうん、シャレがきついねと感じてしまう太田光さん、はい、そんな食えない太田光さんだったんですが、はいはい、その食べられない時期にですね、はいはい、これ一回もジョジョ園を利用してないんですよね。ね、これはね、はい、まあ、まあ男の美学、そうだね、かっこいいね、なんでしょうね。俺だったらもう食えなかった手出しちゃうと思うんですけれども、そうだよね、うん、まあしょっちゅうとは言わないにしても、うんうん、今日も来ましたぐらいのね、うんうん、それをねやらないんだ、ね、愛にしなかったのがやっぱすご、うん、すごさなんだなと、はい、だから最初に俺はジョジョ園でかっこいいのは、うんうん、あなただよ、ジョジョ園といえばキムタクもかっこいいかもしれないけど、太田光さんあなたが一番かっこいいよというお話を今日はですね、はいはい、したかったということですね、はい、はいで、はい、逆になりましたが、サンデージャポンです。はい、サンデージャポンね。はい、昨日のサンデージャポンは、はい、ここのところずっとですね、うん、冒頭の約40分を、うん、ロシア・ウクライナ問題に、まあ、当てていました。はい。はい、で、今度逆にですね、裏のワイドナショー、うん、こちらロシア・ウクライナ問題は、うん、まあ、冒頭の20分弱、18分ぐらいでしたんですけれども、はい、ワイドナショーでですね、うん、ウクライナのゼレンスキー大統領のアメリカ連邦議会でのオンライン演説を受けて、うん、松本さんが、うん、ゼレンスキーが真珠湾攻撃を出してきたのが、うん、僕の中では引っかかってて、うん、と言ったんですけれども、はい、松本さんが、はい、それを言ったらですね、太田さんは言うと思いますよ、はい、威嚇したのはそっちでしょ。去年、これはですね、去年の FNS、はい、ラフ&ミュージックの、ね、松本さんの威嚇発言に対する、はいはい、そう、そう、威嚇したのはそっちでしょって言うんじゃないかと。ね、はい。続いてサンデージャポンから、はい、iPhone の顔認証機能、うんうん、機能が、うん、マスクをかけていても、うん、まあ、きちんと反応するようになりましたというニュースを扱っていましたけれども、はい、まあ、私は iPhone 利用者なんですけども、そうですね、うん、iPhone のね、うん、写真アプリ、うん、これ写真整理機能がすごくてですね、うん、時々、うん、写真と動画を編集して組み合わせて、うん、そこに音楽とタイトルが勝手についた、うん、写真集的なものがね、うん、出来上がってきて表示されることがあるんですよ。ほうほうほう。タイトルが、うん、例えば砂浜にてっていうタイトルで音楽もあって、うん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 、で
日本だけじゃなくてね、うん、外国も含めて、うん、とにかく砂浜の写真と動画ばっかりを集めた写真集が、うん、作ってくれる、そうそう、勝手に作られるんですよ。ただね、で俺それを初めて見た時に、ちょっと待てと、これ俺の写真勝手に覗いて分類分けしてんじゃねえのと。確かに、ね、砂浜って分かるわけねえじゃんと思ったわけですよ。でアップルに電話して、アップル電話したんだ、聞いたことがあったんですね。そしたら、AI なんですと。AI すごいよね。いや本当すごいよね。そうそう、全部見分けちゃって、ね、そうそう、見分けちゃうんだよ、砂浜を、だから単なる海と砂浜と分けるわけだからね、砂浜なんだよ、砂浜は。ね、でね、あの言われたの、試しに検索窓に、犬と入れてみてください。はい、で、まあ、犬って入れてみたんですよ。したら、まあ、犬の写真だけがね、ちゃんと抜き出して出てきたんですけれども、しかもね、あの、神社の狛犬。はい。あれもね、犬として分類されるんだよね。狛犬出るんだ。そう。すげえな、すごい。いや、だから、すごい、すごいなと。いやいや、すごいな、すごい。そういう話でございました。はい。はい。以上、安五線でした。伊藤でした。それでは皆さん、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。